サス選手といえばね、あの今日サプリあります、はい、今、ゴールドジムの、サプリメント、はい、そうですね、はい、もう開発からいろいろね、ですね、はい、もう関わらせていただいて、まあ、この中で佐藤選手がこう生んだ一番こう自信作というか、はい、なんかも紹介してもらえる。一番で言うと、まあ、やはりこのペプチド、ホエイペプチドですね。まあ、これはあの YouTube でもね、僕のもういつも紹介してます。まあ、今ありがとうございます。僕らほとんどの選手が取ってますけど、これはどういうあれですか。まあ、昔これは元々これ、はい、名前違いましたよね。そうですね。昔はアミノコンプレックス EX パウダーとかって言ったりして、まあこれあの3代目なんですけど、あのそうですね、2代目の時にその原料がもう終売、廃盤になるって言って、はい、あ、そうなんですね。はい、で、あの、まあ、このペプチドサプリ以外のカテゴリーがあのもうなくなる、消滅する可能性があったんですけど、うん、はいはい、私はその当時からあの愛用して取ってましたんで、はい、なんとかちょっと存続したいっていうところで結構一生懸命その代替の原料を探して、はいはい、であの、まあ、運よく、はい、あのすごく品質の高いものをこう巡り合って、であのなんとかこう会社にもこう、はいはい、上司にも相談して、はい、存続できるようにっていうふうにして、あの取り組んだ商品だったので、これもともと今はね、みんなワークアウトドリンク、そうですね、はいはい、あとまあトレーニング後の、はい、とにかく要は吸収が必要な時、はい、早い吸収が必要な、もともとはどういう時に飲んでたんですか、その昔は。もともとはトレーニング後、まあ、ベターにあのプロテインの代わりにさらにこう分解されて吸収の早い、はいはい、あのでトレーニング後のゴールデンタイムに最適な栄養補給っていうことで取ってたんですけど、はい、このリニューアルした時にいろいろ調べたりとか、あの企画をしている中でトレーニング中飲んでもいいんじゃないかなと、あ、はいはい、まあ、要はトレーニングしている最中からも筋肉のこう合成とか分解とかも盛んに高まっていくので、筋肉の合成高まるんだったらその栄養も取った方がいいんじゃないかっていう発想でトレーニング最中にも取り始めて、でたまたまのはずなんですけど、あの鈴木君、鈴木選手とか、うん、田代さんとか木田さんもそうだと思うんですけど、うん、トレーニング中に皆さん飲み始めたんですね、うん、で、あの、まあ、そこでこう確信したのが、まあ、トップの選手とかそういう角度の高い選手ってあのやっぱり行き着くとか同じなんだなと、でってことはじゃあトレーニング中飲むってことは、まあ、多分正しいこと、あのエビデンスはなくて感覚的な部分は多分皆さんあるかもしれないけど、でも感度の鋭い人はそういう取り方をしているとは、そういう取り方は間違いじゃないっていうふうにして確信を持ったところはありましたね。もう誰にも相談することなく、なんか皆さん一斉にトレーニング中に飲み始めて、なんかそれがすごくこう発見というか自信を深めたところですね。まあ、あの僕なんか特に感覚派なんですけど、やっぱりあの最終的にやっぱ感覚で自分の体を全て管理というか減量も増量もできるようになると一番こうそれは楽ですよ、ね、うん、例えばこのカロリー減らしても感覚的に今脂肪落ちてないなってあるじゃないですか、はいはい、そうですね、あとこのままいくと落ちすぎるなっていう感覚で分かるじゃないですか、はいはい、でちょっと増やそうとか、はいはい、それってその時にとってる食事ももちろんですけど、はいはい、その時の自分の、はい、感覚、はい、体調のこのありますよね、はい、そういうのですごい分かると思うんですよ、ね、そうですね、やっぱりその肌感というか、はい、そういう感覚をやっぱりいかに自分なりのものを早く見つける、はい、そうすると多分言うほど綿密なそういう計算とか、そうです、ね、なんかこれ測ったりだとか、はいはい、ほぼ必要なくなってそうです、ね、はい、と思うんでね、はい、まあ、そういうところを、まあ、やっぱりやり込まないとダメですけど、はい、早く皆さんね、はい、分かるというか、はい、自分なりのものが見つかるというか、はい、そうですね、はい、意外とそういう感覚ってあの例えばそういう体重落ちてるなとか思って測ると、うん、本当に落ちてたりとか、うん、なんかちょっと体重増えてるかもと思って測ると本当に増えてたりとか、はい、だからそこの感覚と実際の現象っていうんですかね、うん、そこがこう、ね、あの一致してくると、そうですね、はい、やっぱり減量とか特に楽ですよね、うん、このペプチドは、はい、分かりやすく言うと、はい、
分かりやすく言うと、まあ、ホエイプロテインをこう酵素で分解して、よりこうアミノ酸に近い吸収性を高める、吸収速度を早めたっていうタイプになりますね。まあ、もうシンプルにそれに尽きるんですけど、トレーニング直後は前を筋肉の合成がこう盛んに高まるので、うん、その材料を早く補充した方がいい、はい、って言った時にホエイプロテインの、まあ、要はタンパク質なので、塊が大きいんですね、はい、で一般的にはホエイプロテインは吸収するのに2時間ぐらいかかると言われるので、はい、トレーニング直後に飲んだとしても筋肉にそうですね、栄養が届くのが2時間後とかになってしまう、はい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 、トレーニング後 の、 そのゴールデンタイムはまあ、俗に言われてるのが30分1時間以内ぐらいっていうふうに言われるから、はいはい、そこのタイムラグが発生してしまうので、はい、ちょっと逆に間に合ってない可能性がある、うん、ですけども、アミノ酸とかペプチドの場合ですと、もう酵素分解されて吸収が早いですから、ゴールデンタイム の、 そのジャストタイムで大体どれぐらいで吸収されるっていう、まあ、やっぱり数十分以内だから1時間以内には、はい、吸収はされると思います、ね、じゃあ、まあプロテインの半分以下ぐらい、そうですね、はいはい、やっぱりこうなんか、それって結局あれですよね、胃に溜まってる時間というよりはちゃんと吸収なので、はいはい、まあ、そのお腹がから消えたよっていうから即吸収ではないってことですね、はい、そうですね、はい、またそこから先腸に入って、そうですね、そこからの吸収になるんで、そうですね、はい、そこって自分では体感的にはちょっと感じにくいですよね、はいはい、そうなんで、まあそうですね、はい、じゃあ、まあ、アミノコンプレックス、はい、一度は、まあ、プロテインの場合近く、はい、以上、はい、そうですね。あんまりじゃあトレーニング中とかトレーニング直後以外は、はい、まあ、逆に取る必要はない、そこまで、そうですね、うん、まあ単価としても安くはないですので、はい、それをそこまでその、ね、はい、普通のタイミングで取るのも、はい、もったいないというか、うん、効率的じゃないかなと思いますし、うん、でベストの取り方は、はい、まあトレーニングのトレーニング中後、はい、中後は間違いないと思いますし、はいはい、トレーニング前の栄養補給、はい、栄養環境があまり良くなければ、そのトレーニング前に飲めば速やかに吸収してくれますので、うん、そういうところもおすすめですね。じゃあ、まあトレーニングを前中後で、はい、取るタイプ、そうですね、いくといいかなと。栄養補給はもう何を、どのタイミングで、それをいつ取るのか、どれぐらいの量を取るのかっていうのが重要になってくると思うので、うん、その一つ一つ、いつっていうのがトレーニングの前とか最中だったら、うん、じゃあそこはどの栄養を取った方がいいのかな、うん、どれぐらいの量を取った方がいいのかなっていうのを考えながらやれば、うん、必要な栄養素が出てくると思いますのでね。これ大体推奨され一番ベストな量とかっていうのは大体、はい、まあ、通常 20g ぐらい、20ぐらい、トレーニング中に20、そうですね、でトレーニング後も 20g とは言われてますけど、ただまあ、これはあくまでエビデンスにはなりますけど、はい、筋肉をたくさん動かした時とか、はい、まあ、場合によってはその筋肉量が多いとかトレーニングの強度が強くて追い込みが、はいはい、たくさん追い込める人の場合ですと、もっとプロテイン摂取してもその効果が得られる、はいはい、まあ、大体 40g ぐらい取ってもその筋合成が高まるっていうふうにも言われているので、なのでまあ、ボディビルダーの方とか、それこそトップの選手で筋量があって、ハードトレーニングする人の場合だと 20g 以上取って、場合によっては 40g ぐらい取っても効果は得られるというふうには言われてますね。じゃあ20から40ぐらいで、そうですね、はい、もしかすると足のトレーニングはちょっと多めに取って 40g とかで、腕だと筋量も少ないし強度もまあそんなに上がらないんでちょっと減らして、じゃあミニマムの 20g にしようとかっていうその微調整はできると思いますけど、木田さんもだってこれ 40g と言いましたね、はい、だからそこはその感覚とエビデンスがやっぱりそのね一致している部分だと思いますんで、やっぱりそのトップの選手の感覚は結局科学でその証明されているっていうことだと思うんですよね。まあ、僕もだから意識しているのはトレーニングが時間が長い日とか、はい、大筋群、大きい筋肉の時なんかは結構多めにして、はい、腕とかあと短いトレーニング、はい、胸なんかは3分の2ぐらいの感じではやってますね、はい、うん、まあ、高いものなんでね、そうですね、あまりこうガバガバいければいいですけど、はい、っていうところです。